焚き火の輪。宵闇に焚き火が燃えている。その周りを村人たちが囲み、歪んだ大きな人の輪になっている。炎の上には巨大な鍋がぶら下がっている。鍋の中に何が入っているのか、ここからでは見えない。さらに、その鍋を覆うように櫓が組まれ、裸の若い衆が祭り太鼓を叩いている。彼らは暑さを感じないのだろうか。滝のように汗を流しているのだから、暑くないはずはない。それはわかる。あれは大人になれば我慢できるタイプのそういう暑さなのかもしれない。村人たちは踊っている。どうやら盆踊りの会場らしい。つまりこれは盆踊りの輪なのだ。その輪を飾る幼なじみの女の子の浴衣姿がなんだかすごく大人っぽく見える。かげろうのような父と母の踊る姿も見える。友達や近所の大人たちに誘われるが、どうしても踊りの輪に入ることができない。一人、その輪の外側に立ったまま、揺れ動く村人たちを眺めている。一体何を期待しているのだろう。結局何もできないくせに。倒れたふりをして地面に耳を当てる。または耳を当てるふりして地面に倒れる。盆踊りの足拍子が響く。いつまでも響く。